はい、柴海斗、10期生です。留学先はポルトガルのリスボンで、大学名はイシクテ University Institute of Lisbon です。うちの大学を選んだ理由は、まず、ヨーロッパのラテン系の国に行きたい志望が一番強かったんですけれども、スペインに、留学先、思ったような留学先がなかったのでポルトガルに来ました。うちの大学の調べはあまり知ってなくて、っていうのが情報があまりにも少なくて、インターネットで見てもなかなか大学について、大学自体小さかったのであんまり情報がなかったんで、なんていうんだろう、そこに決めた理由もポルトガルに3つあって、その中でリスボンでかつビジネススクールでっていうのがこのイシクテしかなかったので、もうそこにしようっていう感じでした。まず悪いギャップというか、思ったようなもんじゃなかったなと思ったのは、想像以上に学校が小さかったっていうのが、正直な気持ちで、多分人数的に見ても敷地面積的に見ても AIU とさほど変わりないかなっていうサイズで、ビジネススクールだったんでそんな学部もないんですけど、でもそこが首都でリスボンなのになっていう気持ちがあったんで、それが悪いギャップで、逆に思ったよりいいなって思ったのが、留学生がすごい多くて、ポルトガル・リスボンっていう土地で結構北の方の寒いところから来る人たちがバカンス気分というか暖かいところを求めてやってくるんで、たくさんの留学生と触れ合うことができたのがすごいいいギャップかなっていうふうに思います。留学生の数、やっぱりヨーロッパってエラスムス留学制度っていうのがあって、ビザなしでヨーロッパのエラスムスシェンゲン協定の国の中だと結構楽に行き帰りができるんで、やっぱりヨーロッパの留学生がほとんど、その中でアジアって言ったらやっぱり中国人が大半を占めていて、なかなか日本人も韓国人も何人かいたんですけど、やっぱり中国人がすごい目立ってて、そんな感じだったかな。日常ではほとんど英語だったかなっていうのは、今思って、やっぱりほとんど英語。やっぱりリスボンってポルトガルの首都なんで結構発展してる、ポルトガルの中では。なんでお店とか行っても結構英語を喋れる人が多いんで、最初はポルトガル語で喋られるんですけど、最初の方とか全く喋れなかったんで、すいませんちょっとわかんないんですっていう風に言ったら結構英語で言って受け答えしてくれるんで、それは楽でしたね。ただやっぱりポルトガルに行ったからポルトガル語勉強しようと思ったんで、やっぱり少しずつ勉強してって、最終的には結構レストランとかお店とか行ったりするときにはポルトガル語で受け答えたりしてたんで、最終的には半々ぐらいだったかなっていうふうに思います。そうですね、持ってってよかったなって思うのはやっぱり薬、日本の薬、市販で売られてる薬、例えばバファリンであったりそういう風邪薬とかは持ってってよかったなって思って、あっちでちょっと一回体調こじらせちゃって熱出てたりっていう時があったんですけれども、やっぱりなんて言うんだろう、英語はどんだけ得意でもなかなかやっぱりあっちの人も第一言語が英語じゃないから、
そこでのこう気持ちのすれ違いっていうか、やっぱり頭が痛くて熱が出てるんだよねっていうのもこっちで頑張って伝えようとしてもなかなか伝わらなくて、なんか風邪薬でもいろんな風邪薬があるんで、やっぱり違う風邪薬が出てきたりして、なかなか難しいんだろうなと思いながら、やっぱり日本の薬持ってったのが一番良かったな。持ってった方が良かったなって思ったのは特にはなくて、まあ強いて言うなら日本食ポルトガルになかなか日本食がなくて、だから救援物資として親からお味噌汁とか棒麺、インスタントの棒麺送ってもらったりはしたけれども、まあそれ以外は正直全部あっちで調達したっていうか、そんな感じだったんで、そこはあんまり苦労したところはなかったかなと思います。やっぱり物価は安めだと思います。ヨーロッパの中でもやっぱり例えばスーパー行ったりするとトマト1キロ1ユーロであったりとか、バナナとか、やっぱりフルーツとか野菜が結構中心的に安くて、あとはパスタも1袋例えば27セントとか、結構わりかし安めだったんで、そこは助かったかなっていうふうに思います。レストランとかも結構夜ご飯とか、まあ7ユーロ8ユーロあればビール飲み物付きで食べれるのかなっていうふうに思います。なんで結構物価安かったです。まあ食生活のことを話すと、やっぱり調味料とかもなかなか日本で買えるものがなかったんで家で自炊する時とかは結構パスタとかやっぱり簡単なものばっかりで、週2ぐらいで近くのレストランに行って食べてたんで、まあ自分の食生活はそんな感じでした。でポルトガルの食べ物は結構日本に似たところがあって、お魚も食べるし肉もよく食べるし、でまあ米は種類がちょっと違うんだけれども、いつも行ってたレストランはワンプレートにこう3分の2ぐらい肉とか魚が乗ってて、その残りの3分の1の半分が米、半分がサラダみたいな感じでワンプレートで出てきて、こう晩ご飯みたいな感じだったんで、正直苦労すること全くなくて、食べ物で逆に結構美味しかった、っていう印象です。普段の休日はそうだな、最初のセメスターは、冬セメから行ったんで、だいたい始まるのは2月だったんで、最初の方はやっぱり友達がなかなかいなかったんで、家でアニメ見たり、本読んだり、やっぱり日本の活字とかアニメとかがすごい恋しくなるっていうか、だから結構休日はそういう風に過ごしてて、夏はやっぱり友達ができたりしてたんで、ホームパーティーをやったり、旅行も行きましたね。旅行もイースターのお休み2週間あったんで、そういうところを使って1週間友達と7人でどっか旅行に行ったりとか、あとはポルトガルサーフィンが有名なんで、夏は週2ぐらいだったかな、週1週2ぐらいでサーフィン友達と行ってました。長期休暇は確か6月の中旬ぐらいから9月の中旬までの3ヶ月が夏休みだったんですけれども、まず夏休みの話をすると、最初の方の最初は前半6月末とか7月はまだ友達がいたんで、ポルトガルに結構みんなで旅行行ったり、その時は確かスペインに車で、運転できる友達がいたんで、7人とか8人ぐらいでみんなでスペインに行って、セビージャとかマラガとか行ったりして1週間過ごして、あとはもう本当にだからホームパーティー、イタリア人の友達がピザ家で作るよっつってやったり、あと誕生日会であったりして、
結構友達と過ごしたり、あとはもう暇な時は常に友達に海行こうぜっつって海行ってもうなんか砂浜で一日中寝てたりとかとか、あとサーフィン、さっき言ったようにサーフィンやったりしてて、で後半はもうみんな実家に帰っちゃって誰もいなかったんで、8月は日本に帰ってきました4週間半ぐらいだったかな。日本に帰ってきて、あっちにいても仕方がなかったんで家賃もかかるし帰ってこようと思って帰ってきました。冬休みはだいたい12月の20日ぐらいから1月の最初の週までだったかな。あんまりそんな長くはなかったんですけど、それぐらいで、クリスマスは地元の友達、日本の地元の友達が今ハンガリーで勉強してたんで、そいつと一緒にベルリンに行って、クリスマスはベルリンで過ごして、ニューイヤーは大晦日とか新年はまた友達8人、いや13人か、13人で一緒にブダペストに行って新年を過ごしました。そんな感じですね恥ずかしいんだけどな仕事、インターンじゃないんですけど、仕事がちょっとあっちで見つけてっていうのが、友達とバーに行ってた時に、昼間っていうか夕方ぐらいだったんですけど、友達とバーに行って飲んでた時に、そのエージェントの人に「君日本人」みたいなこと言われて、で「ああそうなんです」って言って、もしよかったらうちの事務所にちょっとプロフィールを送って見ないって言われて、ああいいよって写真撮られて名前とかメモ取られて送ったら、後々こうメールが来て、うちで一緒にモデルとして働かないかって言われて、でモデルって言ってもコマーシャルとかポスターとかそういったものの専門のアドバタイズメントモデルをやってて、それは夏過ぎからだったんですけど、夏過ぎ4ヶ月間モデル、そのエージェントがオーディションをの情報を持ってきて、こういう人が必要らしいからちょっと行ってきてっていう風に言われて、オーディション4ヶ月で10個ぐらい受けたかな。それで1ヶ月ちょっとでコカ・コーラの CM と、あとは留学終わる前ぐらいにホンダの CM も合計2本やって、なんでモデルの仕事をちょっとやってました。じゃあビジネススクールっていうこともあって、ほとんどビジネスばっかりだったんですけれども、最初のファーストセメスターの方はファイナンスを中心に、イントロダクショントゥファイナンスからコーポレートファイナンスみたいなやつまでやって、でセカンドセメスターはマネジメントを中心にストラテジックマネジメントとかインターナショナルコアプティブマネジメントっていう授業を中心に受けました。あんまりそういったのはなかったかな。自分が受けたのは全部英語で、うちはでもほとんどの授業はポルトガル語だったんで、結構受けれる授業は限られてたんですけど、でも自分の中でマネジメントを中心にやりたかったっていう気持ちもあるんで、結構受けたい授業を受けれたっていうのが本音です。やっぱり一番ユニークだなって思ったのが、うちの大学みたいに結構留学生を多く誘致する大学で、ポルトガルの中でもなんで本当にダイバーシティというか、最終的に多分ヨーロッパほぼ全土に友達ができたっていうか、東ヨーロッパちょっとあんまりいないけど、でも北はノルウェーとかフィンランドで、あとリトアニアとかラトビアとかセルビアとかもいるし、もちろんポルトガル、スペイン、フランスっていう、もう本当にいろんなところの友達ができるぐらいいろんな国から留学生が来てたんで、そこは
ユニークというか面白いなっていうふうに感じました。住まいは結構ポルトガル、他の国は分かんないんですけど、ポルトガルは結構このアパートに5部屋ぐらいあって、でフラットシェアっていうんですけど、自分の部屋が1個自分それぞれにあって、あとはリビングとかキッチンとかトイレとかは共有っていう形でアパートに5、6人一緒に住むっていうのが結構定番なんで、そこに住んでました。なんで、5、6人、常に5、6人と一緒に、住むっていう形でした。現地の人と留学生が交流できる場所っていうのは正直あまりなくて、ポルトガル人の友達は何人かいたんですけど、正直それほどじゃなくて、結構本当に十数人ぐらいしかポルトガル人の友達っていうのはいなくて、っていうのがやっぱりビジネススクールなんで、ビジネス関係のイベントとかがすごい多いんで、あまりそういうのには出られないし、強いて言うならバディシステムっていうのがあって、ポルトガル人の人が留学生を、手助けしてくれるっていう大学のその留学生に対するヘルプのプログラムがあるんですけど、そういう人とか結構仲良くなって、最後も一緒に飲みに行ったりとかしてたんで、でもそれ以外はあんまりないですね。大学周辺の様子は、そのリズボン大学っていう塊があって、でその一区画にうちのビジネススクールがあるって感じなんで、もうちょっと歩いていくと他のリズボン大学の他のキャンパスがあったりっていう状況で、そのうちの大学があった場所はダウンタウンからちょっと離れてるんですけど、うちがそんなに離れてなかったんで、メトロを使っていつも移動するんですけど、でもダウンタウンからでも20分ぐらいでは着けるのかなっていう、だからそんなに郊外ではないっていう感じかな。実はまだ今2月の中旬なんですけど、まだ成績表届いてなくて、いつ届くかわからない状況なので、結果で言うとまだ大変感できてませんなんで、でもポルトガルって結構そういうの当たり前で、そういうドキュメントとか遅れてくるのは当たり前だし、だから国際センターもなんとかなるよっていう感じなんで、スムーズにはできないですね。量的に考えるとあんまり日本と変わらない、AIU とあんま変わらないのかなっていうふうに思ってて、現にもし全部単位変換できるんであれば、合計で34単位か33単位ぐらい持って帰ってきたんで、ワンセメ17単位とか18単位とか普通に取れるから、持って帰れる量は結構多いと思います。そうだな、一番大変だったのはまず、2つ多分あるんですけど、1つはポルトガルの文化に慣れるのがすごい大変で、っていうのがラテン系の文化って結構日本と180度反対っていうか、もうほぼマイペースで、街中歩いてるとおじちゃんたちが朝っぱらからビール飲んでるっていう感じの街っていうか文化なんで、やっぱり日本はどっちかというと時間に縛られていて、やっぱりせかせかしてる感じの文化で、現に僕も結構忙しくしてないと落ち着かない人だったんで、それから急にマイペースで、今日はこの後ちょっとコーヒー飲みに行こうぜって昼2時間抜けたりとかっていうのが当たり前だったんで、さっきも言ったようにドキュメントが1週間とか1ヶ月遅れてくるのが当たり前で、明日やっておきますって言って1週間後に来るとかも当たり前なんで、
やっぱりそれにまず慣れるのがすごい大変だったなっていうのが一つで、二つ目はこれはまあ個人的ではあるんですけど、やっぱり中国人がすごい多い。多分割合で見ても9割ぐらいはその東南アジアの中国、韓国、日本で考えると9割ぐらいが中国人で、その後の1割が韓国人、日本人って感じだったんで、やっぱり何でもかんでも中国人だって思われるのは正直自分ではなかなか辛かったかなっていう、それはもう本当に個人的な意見なんですけど、まあその2つですね。